はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、こちら大人気回転寿司チェーン店はま寿司さんに来ております。はま寿司さんといえば、僕もテレビでお世話になったりとか、私生活でもね、家族で行ったりと、本当に日常からお仕事までお世話になってるお店さんなんですが、本日はですね、このはま寿司さんのいろんなメニューを楽しもうと、1万円企画をやっていきたいと思います。1万円企画といえば、普通の方であればね、本当に大変な企画なんですけど、僕ら大食いにとってはもうご褒美というか、いろんなメニューをね、楽しんでいただける最高の企画ですので、本日はですね、こちらのはま寿司さんのメニューをいろいろとね、食べ尽くして楽しんでいきたいと思います。ひとまず、もちろんここ回転寿司屋さんなので、お寿司から行きたいところですけど、はま寿司さんってメニューが多くて、マグロ、サーモン、エビ、それ以外にも肉盛りだったりとか、天ぷらまであるのよ。いろんなものを食べたいところなんですけど、ひとまずは普通の握りから行きますか。ひとまず僕個人的には光り物が好きなんで、この辺りから頼んでいきましょうか。お、来た来ましたよ。まず最初に来たのは、宣言通り光り物のマアジですね。マダイも来たよ。よしよし、うまそう。ということで、本日注文した第1陣目が到着ですね。今ね、もう頼んだ時点で合計金額2541円まで到達しております。これ40円しかいけないの？1万円企画って全然足んないんですけど、これ早速ね、もういただきます。めちゃくちゃうまそう。じゃあちょっとこのアジかな。うまっ。ちょっと待って、ダメだ、一瞬でこれなくなるな。このアジ臭みゼロですね。美味しい部分だけ。うわ、こんなんペロッとだ。はま寿司さんね、お醤油たくさんあるんですけど、まずね、一番大きいこのだし醤油使いつつ、続いてはマダイかな。うん、あ、プリップリ、うまっ。ちょっとごめんなさい、これ開けちゃっていいですか。本日もオールフリーということで。あっという間だな。ちょっとマグロの三種盛りいっちゃおうか。この三種盛りはマグロ、トロビンチョウ、トロタクの3種ですね。いや、どれもうまそうだわ。うん、うまっ。あー、脂乗ってるな。あー、酒が飲みたくなるなこれ。あー、うまい。うん、うん。で、続いてはこちらサーモンの3種盛りですね。焼きトロサーモン、大トロサーモン、サーモンと。サーモンってうまいからな。うまっ。味変と思ってこの卵焼きも頼んでたんですけど、夢中になりすぎて1個も食べてなかった。あー、でもこういうのも美味しいな。なんか回転寿司って幸せだな。そしたらもう1陣目終わっちゃうので、追加先に注文しちゃいますか。結構ここら辺でサイドメニューとかもいっちゃいます、せっかくならね。やばい、食べたいものが多すぎて頼む手が止まらない。ちょっと一旦この辺りにしましょうと思ったんですけど、やべ、6743円、すでに折り返し超えております。あ、決まっちゃった。大トロすっご、今頼んだ大トロこちらなんですけど、もうお肉よ、この脂の乗り方。やべえの来た。待って、やべえの来た、やべえの来た。富士山盛りのまかない軍艦かな。うー、とんでもねえ。ちょっと行っちゃいますか。せっかくならこの大トロからですね。うまっ。
油乗ってる、うめえ。でもこれ食べ進めないとお皿置くとこない。普段家で行くときは一気に頼まないんで忘れてましたけど、はま寿司さん来るの早すぎるから調子乗って頼むと置けなくなるわ。お皿の山も着々と出来上がってまいりました。これ美味しそう。生エビ、俺エビプリプリですよ。うまそう。うまっ。やべ、ちょっと待って、感想を言う前に来てしまう。甘エビとかにも負けてない甘さでプリプリ感。うまっ。うまっ。なんか来た。あ、これ豚汁か。何にするか悩んだんですけど、これね、今日は豚汁でございますね。いや、豚汁ってうまいよな。あったまる。ちょっと縁側行きたいな。これ炙り縁側でございます。あ、うまい。縁側の油と香ばしさと、で、これ大葉ね。うまっ。唐揚げも来ちゃいましたけど、唐揚げ行きましょうか。これね、うちの娘大好きなんですよ。やっぱこのうまいもん食べてる時って幸せだな。今日の撮影もめっちゃ楽しい。ちょうど今唐揚げ食べ終わったところで新しい揚げ物が到着しました。これがね、カラフトシシャモフライってことで、これ手でいっていいか。手でいこう。うまっ。で、出来たてのうまさ半端じゃない。うん、ちょっとこの山盛りの軍艦行きましょうか。とんでもない山ですよね。いや、こりゃ贅沢だ。いけるかな、これ一口で。これめちゃくちゃうまい。一口で口の中海でいっぱいです。うん。そしたら今卓上に残ってるこのお寿司ですね、あん肝とカニ味噌が乗っかった軍艦、これはのんべえは大好きですね。こういうのはな、普段絶対我慢してるからな。やっぱこれちょっとリピートしちゃう。カニ味噌の香りうまいわこれ。ダメだ、お寿司追加しましょう。なんかおすすめに炙り甘鯛ってありますね。これめちゃくちゃうまそうだぞ。やっぱりこう期間限定メニューですとかおすすめメニュー、こういったもの常時変わってくんで、何回来ててもなんか新しい発見があるんですよね。大好きなアナゴさんまだ行ってなかったわ。アナゴ行きましょう。アナゴも煮アナゴと煮アナゴゆず塩2種類あるんだ。これで、今ただいまですね、注文している金額が9000円を超えました。よし、ちょっと炙り甘鯛。うわ、うん、なにこれ。え、うまっ。え、うまっ。溶けるんだけど。いやでももうあっちゅう間に9000円か。普通の YouTuber さんだったらもうこの時点でフーフー言ってるんでしょうね。どんどん来ますね。続いてカンパチですよ。カンパチもうまいからな。うん、あ、これうまっ。うなぎも来ましたけど、その前にですよ、カンパチがうまい。この身の厚みに張りですよ。これ多分映像越しでも伝わると思うんですけれども、それぐらいね、プリプリ感がすごいっす。うまいな。
ました。白子だ。アナゴも到着しましてと。ちょっと白子いっていいですか。白子。ジュレ乗ってるからお醤油はいらないかもな。うまい。溶ける。ダメだ、止まんね。ちょっとうなぎいきますか。うまっうまっ。待って、うなぎさ、これ税込みで165円なんですけど、この値段でうなぎ食えんだ。じゃそろそろ追加しますか。よし、そしたらただいまですね、本日最終の注文終了しました。今回ですね、注文した合計金額は後ほどね発表させていただきましょう。締めはね、まだ手つけてなかったお肉系とスイーツ注文させていただきました。多分ですね、これお皿いっぱいになると思うから先に食べちゃおう。アナゴはこのまんまかな。うん、ふわふわで甘くてうま。さらっといっちゃうな、これ。いや、これ肉うまそう。これ牛カルビですね。テカテカ具合いかがですか。でその後ろにデザートのあんみつも来ました。贅沢だ。よいしょ。うん、うまっ。これ豚塩カルビです。やべ、お肉めっちゃくる。あ、わらび餅も来た。とまず締めにこの辺りのスイーツ食べていきますか。定番のミルクレープですね。うまっ。うめえな。大変だ、このペースだと締めのスイーツまで一瞬で終わっちゃう。じゃあ続いてわらび餅ですね。柔らかくてうまっ。これ好きなんだよな。そしたら手前のモンブラン行く前にあんみついっちゃいますか。器パンパンに詰まったあんみつでございますね。うん、うまい。そしたら今あるデザートラスト、これモンブランですね。安納芋を使った追いモンブランということで、多分季節限定だと思いますが、ちょっと行きましょう。これうわー、うん、いいね。うわ、めっちゃいいなこれ。これ一口でいけちゃうんじゃないか。これは一口でいけるな。うまかったということで、ただいまですね、本日注文させていただいた商品すべて完食させていただきました。今回ですね、1万円企画やらさせていただきましたけれども、このはま寿司さん1万円企画、結果といたしましては12,716円という結果になりました。無事達成どころか大幅に超えてクリアさせていただきました。改めてごちそうさまでした。ということでですね、本日はこちらはま寿司さんで美味しいお寿司、それから一品物にデザートまでありとあらゆるメニューを食べ尽くしましたが、最高。もうその一言につきます。食べ尽くしたとは言ってもですね、正直全然今日食べたメニュー以外でもいっぱい種類がありまして、大食いだとしても
何回来てもね食べたことないメニューがあるぐらい、それぐらいメニュー数が多くて、しかも全品美味しいと、この動画を見てね改めてはま寿司さんのお寿司食べたいなと思ってくださったら、ぜひこの店舗でですね美味しいお寿司皆さん堪能してください。はい、ということでですね、本日もご視聴ありがとうございました。この動画だったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価、またですね最近ではサブチャンネルでも活動しておりまして、そちらを合わせて概要欄からチェックしていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。